もうすぐ梅雨です。雨は嫌ですけど、筆があっていいんじゃないかなって思います。で、今回のテーマは、こちらになります。アマゾン。アマゾンお使いですか？よく来ますね。はい、詐欺メール。で、今回は詐欺メールに引っかからない方法をお伝えしたいと思います。まず、詐欺メールですね。何が目的かというと、何かつまらないものを騙いて高く買わせるいうことでしょうか。そんなことじゃありません。詐欺メールのほとんどの目的は、アカウントを乗っ取るのが目的です。これ取られちゃうと自由に買い物されたりされてしまいますね。はい。で、これですね。詐欺サイトにログインした時点でアウトになります。別に何かを買うわけじゃありません。詐欺サイトに Amazon のアカウントとパスワードを入れた時点でもうアウト乗っ取られます。で、ここですね。はい。もう、本物かどうかもう見分けがつかないようなところになってます。ここに入れたらもうアウトです。しかし、こういう方もおられます。二段階認証言ってますよと。しかしね、はい。その確認コードも念のため教えてくださいいう風に聞いてきます。ということで、ここに入れたらアウトというのは覚えておいてください。で、見破る方法ですね。一つは、はい。メルワードの後以降のドメインを見たら、本物かどうかいう見分けはほとんどできます。はい。正規のアマゾンのは、こうなります。で、例えば、偽物でしたらね、こんな風になります。だから、後以降どうなってるかいうのを見るのがポイントになりますね。で、これが一つです。で、二つ目の方法はですね、変な日本語。もう変な日本語のものは、まず間違いなく詐欺メールです。で、これですね、AI が登場する前は、この見分け方が普通でした。しかしですね、今もう AI がすごく流行ってますね。で、これ、難しくなりました。つまり、AI を使って、もう正しい日本語に書き換えてます。だから、ほとんどもう、文言だけで見破るのは無理になってます。で、見破る方法の三つ目。はい。これ確実です。100% ポーンできます。どんな方法か言いますと、はい。メールで来るものは全部無視します。で、正規のものも含めて無視しても構いません。え、正規のもの無視しても大丈夫か？大丈夫です。メールは全部削除してください。はい、その代わりにこれを使います。Amazon のアプリ。アプリを使えば OK です。で、使ってる様子を iPhone 使ってやってみますね。はい。まずは、これ、迷惑メールですね。ちょっと見てみますと、もう綺麗な日本語になってます。クリックはしません。でね、先ほどのメールアドレス、ここを見たらわかるんですけど、これね、東南アジアです。おそらく。マレーシアあたりから来てるような感じになってますね。全部削除します。はい。ここに Amazon のアプリがありますね。こちらが、で、ちょっとややこしいところにあるので、もうここの検索欄のところにメッセージセンターと打ち込んでください。はい。で、ここに行きます。メッセージセンター。ここをタップして、はい。すべてのメッセージ。
アマゾンからの間違いなくちゃんといったメッセージ、連絡はここに来ます。ということで、もうアマゾンからの連絡とかメールはここを見たら OK です。メールは全部削除。はい。これをお勧めします。はい。では、ご視聴いただきありがとうございました。これで終わります。では、また。